静岡市で昨日、将棋日本シリーズ JT プロ公式戦が行われ、多くの将棋ファンが集まりました。1回戦では佐藤天彦九段と稲葉陽八段が対局。抽選で選ばれたおよそ550人の将棋ファンが見守る中、佐藤九段が勝利しました。2回戦は9月16日に行われます。